こんにちは、サルタヒコテレビです。今日はですね、先日行きました宮崎県延岡市にある鉾岳という山のですね、頂上でですね、巨石の遺跡を発見しました。その遺跡はですね、太陽の光を見事にその遺跡で取り込んで、その光をですね、ある儀式に使っていたようなのです。それを今回ちょっと徹底的に解明してこちらの動画でまとめましたので、ご覧いただきたいと思います。はい、それではこちらが宮崎県の鉾岳になります。この鉾岳、正面から見るとですね、右側メンポコと言われてます。メスの鉾と書いてメンポコ、左側がオンポコと呼ばれている山になります。この中に入っていくとですね、このように強大な台形のようなですね、形、綺麗な面が整えられた形の巨石が点在していました。これは特にすごい大きな石なのでちょっと取りましたね。このやっぱりこう向いている面がですね、角度が決められていて、これも北西を示している、この面がですね、北西の日をですね、受けるように設置されていました。そして中にどんどん進んでいきますと、これは以前に、動画にもまとめたパックン岩になります。パックン岩という巨石になります。ここも綺麗に断面がですね、もう綺麗に割られていて、この岩がですね、上の大きな岩がこの角度でずっと維持されてるんですね。このパックン岩、地元では観光ではですね、有名な岩になっているんですけども、これもまさしく巨石文明時の遺構物だと言える遺構物だと思います。この角度でですね、これ維持するという技術がとてつもないですよね。もう相当な重さです、これは。はい、これもここに滝があるんですけど、前の方にちょっとこうちっちゃい滝があるんですけども、それを見るように、設置されていました。そしてそのパックン岩から、そしてそのパックン岩から上の方をこう望むとですね、見ていくと、この鉾岳のさっきのメンポコ、メスの鉾と書いてメンポコと呼ぶ、坊主岩が見えるんですね。でちょっと上の方に登ってって、尾根伝いにこのメンポコの頂上に向かうんですけども、この手前でですね、撮った写真になります。こういう感じでボコーッと出てますね。でここの上に登っていくわけなんです。でこの道をですね、ずっと進んでいきますと、このように先ほどのメンポコのですね、奥のここら辺ですね、ここら辺に近づくとですね、こんな感じで岩がですね、ぐわーっとこう断崖絶壁にちょっと出てるんです。飛び出していて、上の石でしっかりこう止めているんですね。これも柱状節理とか、その自然に割れてですね、この微妙なバランスでここがキープしてあるとか、そういうものではなくて、もうこれ自体はですね、造形しているんですね。その造形しているという根拠がですね、今回、発見することができました。でこの石舞台のですね、ちょっと先の方に行くと、こちらのですね、なんかちょっとこう掘られて、ここにちょっと水が溜まっている場所があるんですけども、こういう、ね、掘られた痕跡っていうのをですね、発見しました。でこの岩の、まあちょっと違う場所にもなるんですけど、同じように掘られた跡、これもですね、角度が、先ほどのこれがね、西側に向いてましたね。こっちが北、北西、西になります。西の方に向いてこの穴が開いてる。でそれの反対側ですね、東の方にこの穴が開いてると
でここです。この何やら不思議なこう造形をしている岩のですね、この反対側に行くとですね、こちらのように、岩がこうやって見ると分かりやすいですね。このように岩がですね、石組みしてあるんですよ。でこれどういう構造かと言いますと、こちらの右上のこちらですね、この空いているトンネルのような入り口ですね、これが北西を向いていました。きれいに北西を向いていて、その北西からここに夏至のですね、夕暮れの太陽の日がちょうど入る角度なんですね。夏至のこの夕暮れの日をですね、ここからこう取り入れてですね、この反対側のこの隙間の部分が反対側から見るとこうなっています。きれいにこの 北西の日の光をですね、ここにぐーっとこう集めて通してるんですね。でこの北西というのが一つのキーポイントになっています。北西の太陽の光をここに集約して集めています。こんな感じですね。まさしくこれは柱状節理ではなくて、石がしっかり組まれていますよね。もう完璧にこの組まれている遺跡になっています。巨石で作った遺跡です、これは。そしてその根拠としては方角をしっかり決められているんですね。でそのこの北西から日の光がこう入ってきて、その先にはですね、こういうふうに岩が、鏡岩みたいなのが設置されてるんですけども、そこはこうずっとですね、日の光が、夏の西日ですね、それがずっとこう当たりますんで、集約されて当たってくるんで、ここ変色してるんですね。ちょっとまあ焦げたような色になってます。変色、岩が変色してきています、このような感じ で、この北西の光をですね、集めるためにこの巨石が、組まれていて作られているというのはどういう意図があるのかということを徹底的に分析しました。北西というのがですね、夏至の夕日になります。こちら夏至の夕日の光になっています。これを説明していくとですね、冬至というのが太極図、この陰陽の太極図は見たことあると思うんですけども、陰陽の対極図にきれいに当てはまるんですね。太陽の、方角というのは、冬至というのは、陰にあたります。冬至が陰、陰極まるというのが冬至になります。そして夏至、夏至というのが陽、それを指しますね。で冬至の陰、冬至の朝日というのが南東から昇るんですね。これは太陽の一年で一番新しい日差しというのが、冬至の朝日になります。これが南東から昇りますので、これを陽とするんですね。冬至の朝日を陽、つまり冬至、この黒い陰の朝日、陰の中の陽というのが冬至の朝日、南東ということになりますね。で冬至の夕日、冬至の夕日というのが南西に暮れていって、それが陰を示すんですね。この陰の中の黒い大きな影の陰の部分が、冬至の夕日、陰の陰になります。で冬至の朝日、南東から昇る朝日が陰の中の陽を示すんですね。で同じように夏至、夏至は全体的に陽なんですけども、陽の朝日、夏至の朝日は北東から昇って、この陽全体を示します。夏至の陽全体が夏至の朝日、北東、そして夏至の夕日というのが北西に沈みます。北西に沈む夕日を陰として、陽の中の陰、これが夏至の夕日ですね。夏至の夕日が北西に沈む、これを陽の中の陰と捉えます。
で古代巨石文明時のですね古代にはこの陰と陽というのがとても、根幹的な宇宙の真理になってくるんですね。この日本というのはですね陽と陰、陰と陽という対極図、光と影というものでこの世を全て表現していました。で陽の中の陰とは、この陽の中の陰とは、陽というのはですね男性性を象徴するんですね。そして陰というのが女性性を象徴します。人間も女性と男性、陰と陽、そして人間の脳も右脳と左脳、陰と陽。このように、全ての宇宙の摂理として陰と陽、光と影というところで表現されているんですね。それで陽の中の陰とは女性性、陽の中の陰というのは女性性、これは陰の核っていうのを示して、アマテラスという神様ですね、アマテラスという神様がこの陽の中の陰の象徴的な、エネルギーになります。アマテラスという神のエネルギーですね。そして陰の中の陽、陰という全体は女性性なんですけども、その核にあたる陽の部分というのが男性性のスサノオにあたるんですね。ではここで、なぜ陽の中の陰がアマテラスで陰の中の陽がスサノオになるのかを説明していきたいと思います。それはですね、この国先の陰陽対極図、この陰陽対極図からアマテラスとスサノオというものがリンクしてきました。これはですね、阿蘇からのエネルギーを陽、男性性のですね、この男性性の岩倉でつなぎ合わし、宇佐神宮ですね、神道八幡神、八幡神宮の総本山でもある神道、陽の神道の中心地がこの尾本山、そして対する陰の、この阿蘇山から九十山、由布岳、ここにも山があるんですけど、熊野磨崖仏がある山があるんですけど、ここから双子山という山がこう連なるんですね。この陰の最終地点の双子山という六号万山、神仏集合の六号万山の中心である双子山で、この仏教の聖地である六号万山の中心の双子山ですね。でこれがですね、なぜアマテラスとスサノオになるのか、これなんですけども、宇佐神宮というのはここにあるんですね。こちらなんですけども、宇佐神宮の元宮という山があります。宇佐神宮はこの尾本山を、拝むためにここの平地に作られてるんですね。つまりこの陽のラインの神道の根源的な山というものは尾本山になるんです。尾本山、尾本山のもうすぐ近くに米神山という山があります。米神山、これをどういう神様が祀られているのかと言いますと、米神というのは八田の鏡の神、つまりこれはアマテラスになります。アマテラスの山、そして尾本山の頂上には宗像三女神ですね、宗像三女神が祀られています。宗像三女神の母親はアマテラスになるんですね。つまりこの陽の核、神道の中心である陰の核はですね、陽の中の陰の核はアマテラスにあたるわけですね。アマテラス、そしてそのアマテラスの娘宗像三女神というものが、ここの陰の中にも含まれています。そして対する陰の中の陰っていうのは女性性なんですね。女性性の陰の中の核に陽の核があるんですね。男性性、陽の核、ここの男性性の陽の核の部分が双子山になり、双子山ですね、神仏集合の地なんですけども、
この双子山ですね、双子山のふもとにある形をした岩倉を僕は見つけました。それがこちらです。牛の形をした岩倉ですね。これ牛、牛がちょっとこう横たわってる形に見えますね。これが双子山のですね、ちょっと登り口を進んだところにあるんですけども、最初これ僕は何を意味しているか全く分かりませんでした。しかしですね、だんだん後々分かったことがあります。それは神仏集合の祖というのは、スサノオと言われているんですね。でスサノオはですね、はい、御頭天皇と呼ばれています。で御頭天皇というのはですね、牛の頭の天皇と、書くんですけども、この御頭天皇がですね、スサノオとダブっているんですね。でこの御頭天皇スサノオに象徴されている動物が牛なんですね。牛というのはですね、スサノオの象徴的な、動物であるとも言えます。こういうことからですね、この陽の中の陰はアマテラス、陰の中の陽はスサノオという形の対極図がですね、この神仏集合の地国先で示されているんですね。でこの陰陽の対極図ですね、これをそのまま、古代文明はですね、この形をですね、巨石で示していたと思われます。そしてこの陰の中の核南東、そして陽の中の核北西、これらを結んだ南東北西という、南東から北西というのは、冬至の朝日が昇るときに差し込む南東から日が昇って北西の方角に向かって伸びるラインというのがですね、1年で一番神聖な角度方角になっていて、この南東北西という方角がですね、古代の中でも最も神聖とされている方角になります。でこの方角、この南東北西という方角は、僕がいつも言っている国先の双子山のですね、鬼の世割り、神と鬼を示していた神仏集合の象徴の鬼の世割りの真ん中のラインも、南東北西のラインで小道が通ってるんですね。でその南東北西という方角がですね、これは世持つ平坂を表しています。つまり陰と陽の境界線、戦勝と現象の境界線とも呼ぶんですけども、世持つ平坂を表しているのが、この南東北西になっています。この、相似性というんでしょうかね、対極図と方角を組み合わせることによって、今回のですね、巨石の方角から何をそこの巨石は意図しているのか、何を表現しているのかというところが解明できました。で今まで僕はさまざまな巨石のですね、岩倉を見てきたんですけども、やはり常に岩倉というのはね、太陽を意識して設置されているんですね。でその中でもこの南東、冬至と夏至というのはとてもこの岩倉も全ての岩倉が主要となる岩倉というのはやはり冬至とか夏至を意識して設置されているパターンが実に多かったです。で先ほどのこの岩倉の北西からですね、この北西夏至の夕暮れの夕日、夏の夕日をこう集めて、光を集約する構造にこの岩倉はなっていました。この北高岳という1200メートルのですね、高さの頂上でですね、巨大な岩倉でこの太陽の光を集約するという技術がですね、ここで見られたんです。そして表の方から見るとですね、この北西から夏至の日暮れの光がここに集約されている。
そして先ほどの裏側を見るとちょうど夏至の夕暮れがですねこのように見えて、こう光がここに集約するようにできているんですね。そしてこの光が集約されている裏でちょうど石舞台というね、舞台になる石のスペースがありました。ここの石舞台で夏至の日暮れの時にですね、何かしらのその光を集約させる意味、意図というのが存在してくることが考えられます。ここら辺が石舞台なんですね。ここは先ほどの集約する、構造のあった隙間なんですね。ここの隙間からこのちょうど鏡のようにこう色く白くなってますよね。変色しているこの岩に光がこうバーッと当たって鏡のように、でその光をですね背に受けて、光を集約した光を背に受けてここで、まあ人間人がですね巨石文明を作った人がですね何かしらのことをやっていたということが考えられます。でこれ何をしていたのか、誰が一体何をするためにここを作ったのかというところに入っていきたいと思います。そして先ほどここで、犬田彦かまちゃんがですね笛を吹くんですね。音玉を落とすんですね。ここの場所の周波数の音を笛で落として、それをイロハニホヘトという感じで、言霊に落として、そこの周波数を読み解くということをですねこの犬田彦のかまちゃんがするんですけども、ここで落とした音がですねなんと糸なだったんですね。ここで下ろされた音玉は糸なで、この糸というのが、数玉五番、そして言霊がですね伝わるもの陰、そしてなというのが核、数玉14、核重要なもの、これまさしくですね陰の核という、で陰の核というのはどういうことかというと、先ほど見したですねこの陰の核というのは陽の中のこの陰の核、陰の核というのは陽の中にあるんですね。で陽の核というのは陰の中にあるんです。これが対極図で表されているんですけども、陰の核、まさしくこのですね北西から来る太陽というのは陰の核を表しているということがですね、この音玉からも、巨石の構造からも読み解けたんですね。でこの、北西から来る陰の核、そしてこの陰の核はアマテラスを象徴すると、アマテラスを意識している石の構造物だということが言えるんですけども、ここでですね、ちょっとこの霊という漢字ですね、戦後 GHQ が来てからこの霊という字は、いつも幽霊の霊という漢字に変えられたんですけども、この昔の日本が使っていた霊というこの漢字がですねまさにここの巨石をすごい示している象徴的な漢字になると、直感的につながりました。この霊というのはですね、雨冠の下に口が3つあります。でこの口というのは天から落ちる水には神聖なる力が宿る、天から降りてきた清らかな玉を人、物、ことが受け取るのが口。雨から、雲から雨が滴り落ちるように、見えない世界から、戦勝世界ですね。見えない世界から、見える世界に形を持って生まれるとき、戦勝世界から現象世界に現象化されるときにですね、形の中に根源のエネルギー、この霊、火とも呼びます。火。霊が入り、肉体に生命がとどまり、そしてそれを人と呼ぶようになりました。人というのはですね、この霊、地球、根源のエネルギーがとどまる、それが人ということに、人という文字、言霊になってくるんですね。で、その下に神や魂に接する清らかな巫女が加わり、この雨を待っている口の3つ、人の口の下にですね
この巫女というのが加わり霊となる。神、自然、雨、天と書いて雨と言います。神、自然界、雨の見えない力から声を聞き、それをアマテラスの啓示として人々は天のお告げを受けていたんですね。で、世の中の根源に存在する力というのは光なんですね。この世界すべて光でできている。世の中の根源に存在する力はすべて光である。これは仏教でも言われていることで、すべては光。そしてその受け火という言葉ですね、受け火という言葉があるんですけども、その受け火というのはその光を取り出すことによって神、自然界、雨の声を実際に聞いていた。まさしくさっきの石舞台ですね、この北西からの光を集めてこの石舞台で光を受けていた。まさしく受け火ですね、光を受ける受け火の場所として、先ほどのですね巨石の遺構物は、作られていた。でその受け火を、火を受ける場所というところをですね、誰が受けるのか、それがですね卑弥呼。卑弥呼というのは、一般的には漢字が違いますよね。それが卑弥呼になります。卑弥呼というのは一般的にはこのような漢字に変えられてしまったんですね。この醜いという字をですね、こう本来はですね、卑弥呼というのはこう書くべきなんです。日の巫女ですね、日の巫女、アマテラスの日の啓示を受ける巫女。本来ならば卑弥呼というのはこう書くべきなんでしょうけども、日本というのはですね、卑弥呼、日本というのは古事記からですね、もう遥か昔から大陸、中国、まあ、大陸からのですね侵略を受けてきました。その大陸からの漢字を使うものがですね、この漢字をですねすり替えるんですね。まあ、漢字の日本の歴史というのも昔から封印されていて、すり替えられるようになります。そうすると漢字をすり替えることで全く意味がですね、違うものになっていくんですね。でまさしくこの先ほどのこのですね、岩倉の火の啓示を受けるものというのは卑弥呼以外ないんですね。火の巫女、それが火の巫女が受け火というのを行う神聖な場所、それが巨石文明の時代に、しっかりシステムとして存在していた。つまりこの卑弥呼というのは特定の人物を、指し示す人物の名称ではなくて、火の巫女を表す読み名だと僕は解釈しています。つまり卑弥呼というのはですね、どこに墓がある、誰だ、どこに住んでいたという説がいっぱいあってまとまらないというのはね、確かにもうまとまるはずがないんですよ。いっぱいいたので、複数いたので、この火の巫女というのは一人じゃないんですね、複数いたんです。この火のアマテラスのお告げを受ける巫女という意味で、卑弥呼というのは各地の聖地に存在していた巫女だったと言えると思います。でこの巫女という字をですね、ちょっとまた分解して見てみますと、この人と絵、人、人と絵と人という、漢字にですね分解できること。この人というのは先ほど言った霊の止める、霊を止めるんですね、太陽の光の光から受ける、エネルギーをとどめるというね、人。で大和言葉の火、この霊と書いて火というのはこの世のすべての源であり、人知で計り知れない力や出来事を意味する。それをとどめる人。絵という言霊は映るに出ます。
この世のすべての源をとどめる人と移る、絵という言葉は移る、移し出すんですね。移し出す、そして人、人と人がですね、この移し出す、人が移し出すということはですね、この巫女というのは、漢字で表しています。まさしくこの卑弥呼はですね、一人ではなくて、先ほどですね、この上にこれこちらですね、穴が2箇所開いていたんですね。東と西に、これとこれですね。まさしくこの巫女のですね、人がですね、この映し出すために挟み込む。卑弥呼というのは一人でですね、アマテスの啓示を受けていたのではなくて、二人でこの啓示を受ける、そのためにこういうような穴を開けていた、東と西にですね、それぞれ映し出す、光から映し出すために穴を開けていたということが考えられます。つまりこの卑弥呼というのはですね、この場所の場合ですね、この太陽の光を浴びて、2名がですね、東と西に分かれて、それぞれ啓示をですね、この水面に映し出して読み解いていた、そういう仮説を僕は立てました。大和言葉で人とはですね、火、光、火、陽の火、これは究極のプラス陽とマイナス陰から発生した根源のエネルギーのこと、つまり陽と陰から発生したですね、太極図の根源のエネルギー、太極図、この陽と陰が交わるというのが全てのエネルギーの根源ということになります。それがある一点から四方八方に広がって、陰と陽が統合し、それが四方八方に広がり、この世に満ち満ちており、雲から雨が滴り落ちるように、見えない世界から見える世界に形を持って生まれる時、戦勝世界ですね、神の意識、地球の意識、宇宙の意識というのは戦勝世界、見えない世界ですね、その見えない世界から光によって声を具現化するんですね。それをするために巫女というものが存在している。その光から啓示を受ける、戦勝世界から現象世界に声を聞く、そのために人というですね、巫女、形の中に根源エネルギー、霊、火が入り、肉体に生命がとどまり人となる。つまり人というのはですね、見えない世界の天から地球の声ですね、天、戦勝世界の声、それがまさしく神の声ですね。戦勝世界の意識、見えざる世界からの意識をですね、この現象世界につなぐ役割というのが人と、人という人間の使命なんですね。戦勝世界からの声を聞き、この世に映し出すというのがそもそもの人間の使命だったということが考えられます。でその根源のエネルギーの統合体を人と名付けた。はい、僕はですね、日頃から言っています、神と仏、仏と鬼というのは表裏一体なんですね。神と鬼、陰と陽の統合が人であると、僕は前から言ってるんですけども、その人の 役目、人の使命というのは、見えない世界からこの現象世界へ声を落とす、そしてその光エネルギーを落として、その声を聞いて、地球の声を聞いてですね、地球のために、神には戦勝世界のエネルギーにはできないことを人間がですね、この現象界で、起こす、行動を起こすという根本原理がですね、巨石人、根本的な原理がですね、巨石文明の時代には
あったんですね。それがその大きな戦勝世界の声を現象世界に落とす、その大きな役割を受けていたのが卑弥呼、火の巫女ということにつながってきます。まあ、現代の文明ではですね、その戦勝世界の声を聞いて現象世界に落とすということはですね、少なくなってきたのかもしれません。身も蓋もない話だと思ったり、ちょっと頭のいっちゃっているおかしな話だと思うかもしれません。しかしですね、古代巨石文明の時にはですね、この戦勝世界の声をですね、光に乗せてしっかり人間は、人はですね、聞いていた。で、それを行うためにこの巨石文明はですね、山のもう本当に人間がですね、手の加えるのは不可能だと思えるところに巨大な巨石を組んで、その場をですね、作っていたんですね。こんな大掛かりなものをですね、ただの思い込みとか、頭の、まあ、信仰心だけではこういうことはね、到底作れません。まあ、今の人類では想像できないテクノロジーがあって、その想像できないテクノロジーというのはですね、まさしく戦勝世界の声を聞いてていたからこそ成し得た、英知技術だったのではないでしょうか。この矛だけ、まあ至る所にこういう古代のですね、遺構物というのが存在するんですけども、山の上にこれだけの巨石を組んでですね、こういうシステムを作るというのはちょっと今のホモサピエンスの、レベルではですね、到底解明できないであろう技術であり英知であると、思います。でもその英知を脈々と受け継いでいたのが仏教であり、巨石文明のですね、英知仏教であり、カタカムナであり、フリーメイソン、まあ、その他にも、信仰という形でですね、秘密裏にそういった英知というのは受け継がれていたと思います。しかし秘密裏になるということはですね、一般の人は知り得ない、情報としてですね、ごくごく一部の限られた人間だけが継承していた。しかしですね、その一部の限られた人間だけが継承していたんですけども、あまりに長い年月が経ったことによって、その英知をですね、徐々に忘れられていったのだと思います。まあ、今回ですね、この矛岳という山の頂上で、あのような巨石の遺跡、そしてシステムを、読み解いたことですね、その卑弥呼というところにもつながりましたし、その太陽の光と巨石の関係性、夏至と冬至、まさしくその対極図に表しているですね、太陽の光との連動ということが、発見することができました。まあ、そういう感じでですね、これからも巨石文明の謎というか、その太陽、戦勝世界と現象世界を結ぶためにですね、いろいろなところで巨石文明というのは石を組んでですね、その場を作っています。その場というのは山の上にあるんですね。決して平地の神社やお寺にはないんです。その神社やお寺が御神体としていつも拝んでいるのは山の上にあるんですね。山というのはですね、現代の地球上にも残された、日本にもですね、日本の国土は 73% が山なんですね。この残された英知、それは山に集約しているので、これからもですね、山の上にある古代文明の遺跡というのをですね、解明していきたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。陽と陰、光と闇は表裏一体である。そして陰と陽の渦が統合することで永遠の調和が
もたらされるということになる。この地球のはるか古代には宗教や国境という境界線はなく、一つの調和の思想で世界が一つだったということがわかる。その古代文明の英知こそが現人類の根源であり、まさにこの日本に残っている神仏集合の意識であり、カタカムナであり、太陽文明なのだ。つまり曼珠スワスティカとは、人類最古の太陽を中心とした文明のシンボルであり、世界は調和により一つだったということを証明しているシンボルだったのだ。火の国日本はまさに太陽の文明の中心で、その英知は調和と愛で満たされていたのだ。Can't hurt to finally open up, tell him all my secrets and then fall in love. But it did. Oh, you got something that belongs to me. And I know that it's broken, but it's all I need. Oh, every little beat, every little piece that you tore.Too hard for your tricks, your half-truths and all your moves. Yes, I did. Although big or small, every lie's a lie. Not just in the eye of the guy who makes you swoon.言われても構いやしない。勘ぐれば勘ぐるほど君